柿の木のミキーですね。こちらは大子町になります。兵庫県伊保郡大子町です。向こうに見えるのは網干駅ですね。網干駅までは姫路市ですが、この辺りは大子町になります。サンライズ瀬戸出雲は帝国通り姫路駅を出ておりますね。今5時28分姫路赤穂間を赤穂間を走っておると思われます。気温は4度ですね。意外と今日はぬくいです。昨日までは氷点下でしたけど、上りですね。上りの警笛が鳴っております。柿の壺踏切の警笛が鳴っております。電車ですね。気づいて配送列車が大勢でね、運転しております。サンライズは1分遅れで播磨勝原駅にを通過しようとしております。あと約3分で網干駅を通過します。
サンライズ瀬戸出雲号は14両編成で、今播磨勝原網干間を運行しております。